また会ったね。モンスターはもう行ったよ。狩りの秘訣を知り、手の届かないものが、私は当ててみせるわ。私はまだ諦めないの？もう剣士は逃げも隠れもし、そこにいるのは誰だ？あなた、どうやここは子供の遊ぶ場所じゃないわ。これかしら。こんな簡単な呪文も解除できないなんて。すぐに帰りなさい。私は研究で忙しいの。用がないなら話しかけないで。
これ、食べてみてください。私の自信作なんです。魔法についてもっと教えてください。暗闇の中に甘い気配がする。うわぁ、ノティの力がどんどん回復してきてる。勝手にバラを摘んでは。気配をさらすと獲物がそれに気づく。自分が獲物にされかねないぞ。気を緩めれば獲物が逃げてしまうぞ。え？眠れないのですか？なら私が絵本を読んであげますね。あるところに虎さんが。ほえ？別にいいって。じゃあ、あなたが読んでください。私が眠れるように。新しい狩りを始めるか？